いやいや、いいっす。梶原さん、梶原さんも嫁に取ってもらえる。梶原さんも一緒に。梶原さん。なんか深いですね。ダルマクラブの会長さんお願いします。いいですか。はい。じゃあ今日は幻の幕絵をいただきます。確かにいい出汁しますね。ちょっと波の方食べてみますよ。なんちゅわん言わなんぐらい甘みもあって脂も乗ってもうたまらんですわ。稲本君、自分のスタッフへの味どうですか？いや、いただきます。なんとはならん味ですね。さすが。
ういいですね。これ編集してくださいね。はい、たくやん、はい。たくやん、はい、いいよ、食べていいですか。飲んでからでいいよ。いただきます。今日はですね、稲門さんが釣ったあらと渋鯛ですね。美味しそうやね。これをちょっと渋鯛入ってないけど、あるわ。渋鯛ですけど。違うけど。あらを食べてみたいと思います。これ目ん玉のとこっすね。コラーゲンたっぷりっす。そんないいとこ入ってる。やばいっすねこれ。いきます。熱いっす。どこまででもいい。最近インスタでほら。どうや。この人。それほかほかやろ。もうちょっといいこと言えんと。釣ってるからトラクターが来ちゃって。仕事やってる。仕事をやってね、遊びに行く。まあ。むちむち。機械もすごい。コラーゲンたっぷり。トラクター関係は。ありがとうね、たくやん。ありがとう。いいですか。はい。